はいみんなねえほんの冗談って言葉あるでしょほらからかわれたりひどいことを言われたりしてあなたが嫌そうな顔をしたとき相手が「ほんの冗談だよ」って取り繕うのまるで「笑って流してよ」って感じでね冗談だったって言えば意地悪したことが許されるとか責任を取らなくてもいいとかって思うのかなそれって良くないと思うそう最近きついジョークが増えてるんじゃないかって気がする みんなそれに慣れすぎて誰もがちょっと意地悪なジョークを普通に言うようになっただけど自分の言葉の持つ力に気づいてないえっとつまり自分ではいじめだと思ってなくてもひとまず一歩引いて自分が何を言ったかって思い返してみるとね、はあ、うんなんていうかこの話をしてるのは今朝スキッパーとちょっとしたことがあったから。 ある写真を投稿したのすっごく可愛くてイケてるって思ってねで笑えるキャプションも書いたのよいつもならスキッパーはそういうのに乗ってくれるんだけど投稿していいか聞かなかったし笑えると思ったんだけどスキッパーを傷つけて怒らせちゃったしかもね <laughs> そんなスキッパーを見て私は最初にあの言葉を言っちゃったの冗談でやっただけよ悪気はなかったってでも その言葉で私はスキッパーの声を奪ってしまったって感じたスキッパーは偉いわ傷ついたってちゃんと伝えたのに私はこのことを一日中考えてたやっぱり誰かからこんな風にほんの冗談って言われるのは嫌い普段は大げさにしたくないから何にも言わないけど平気じゃないものだからねこの夏の目標を決めた一つ目 嫌だなっって思ったらちゃんとと相手に伝えること自分や誰かのために声を上げる二つ目誰かについての冗談を言うときは一呼吸を置いて言っていいか考えてみることだって相手は傷つくんだからねお互い思いやりの気持ちを持たなきゃピース